どうも、羽島清志郎です。どうも、羽島清志郎です。ということでね、2回挨拶言うスタイルということで、いやー、チャンネル登録者はね、すごい減りましたけど、意外に減ったんですよ。125人くらいから127人とかになって、ちょっと待って、今何人だ？なんかね、すごいんですよ。新しいチャンネル登録者が加入しましたって書いて、入った瞬間に、なんか抜けるんですよね。怖いな。ただひたすらに。はい、動画総再生回数が2万回超えましたよ。ということでね、2万回ということで、いやー、スプラトゥーンしながら雑談しますけど、まあ、画面は映さないよって。まあ、映さないんじゃなくて、映せないんですよ。やっぱりなんでウェブカメ？まあ、これね、パソコンで撮ってるんですけどね。その証拠はないですけども、証拠出せって言われても、じゃないって言いますけど、まあ、ウェブカメスタイルが何でいいかっていうとね、まあ、パソコンにデータが行くんですよ、動画のデータ。で、YouTube に上げるだけ。楽ちんなんだよ。で、スマホはやっぱ慣れないけど、やっぱ使いやすいんだよね、パソコンの方が。まあ、そんな全然使いこなせてはいないが、使いやすい、パソコンの方が。だから、ウェブカメでやるんですよ。あと、機材買わなきゃな、そろそろちょっと。お年玉でそろそろ生放送の機材とか買わなきゃなと俺は思ってます。だって俺はさ、ゲーム実況者やんっていう。X スピリット、まあ、銃魂をね、そろそろ使いこなさないとダメだなと思います。X スピリット、俺はいつも生放送 OBS でやってるんですけど、OBS すごい簡単なんですよ。だから僕は OBS 使ってますし、まあ確かに、でも今、一応コメントも流せますしね。で、荒いやり方ではございますが、まあ、コメントも流せているんで、ハゲてますね、すごい。まあ、生え際というのは、ハゲてるわけではないでしょうけど。まあ、ということでね、まあ、動画、最近意外に生放送とかやってるかな。なんで生放送するかって、やっぱ YouTube の面白い動画上がってなかったりとするとね、やっぱり。YouTuber いても面白い YouTuber がなかなかいない。っていう現状なんですよね。悲しいなって俺は思ってますけどね。やっぱそのなんか YouTube の個性がなくなりつつあるんですよ。悲しいですよね。でもなんかすごい人はなんか水面下で動いてるかもしれないけど、頭かえ、あ、まあ、動画もうすぐ1100本ですからね。まあ、1100本記念動画作って、あと11本動画上げたら1111本記念とか作りますけどね。足かゆい。ってことで、まあ2万再生結構早くいっちゃいましたね。ちょっと待って、1万再生回数いったのが10月とかだったかな。最近広告表示リクエストしてもダメ、認証してくれないんですよね。足かゆ、足かゆ、足かゆ。水虫かな。邪魔、数字が邪魔してる。お、1万。やっと動画再生回数が1万再生いきましたって。おお、すごい。すごくない？ 10 月10日5時7分。ああ、本当に数字読めないんだ。じゃあ、まるまる4ヶ月か。まるまる4ヶ月前ですよ。半年以内に再生回数1万回っていう、どんどんね。次は2ヶ月以内に動画再生回数、あれいけるかな？
特に最近ね、まあいろいろねあるんですけどね。まあ結構ね、まあ、意外に水面下で今何かが動き始めてるんですけど、まあ、それは何かは言えないけどねっていうね。俺は言いたいんだよな、そういうの。まあいいわ。1万再生回数いった時はまた動画の広告がつくってなって嬉しかったんですけど、YouTube 様は意地悪でね、僕いつも収益をもらえるようになってからいつも規制を変えるんですよ、あの人たちは。ひどいでしょう、もう。まあ規制が厳しくなっていると、まあ、お金はもらえないかもしれない。でもすごい今回のやつは厳しいですよね。チャンネル登録者数よりもやっぱり動画4000時間ってすごい厳しいと思うんですよね。まあ誰かに4000でも4000時間って難しいっすよね。4万人の方に6分見てもらえればいいんですよね、簡単に言えば。じゃあ8万人の方に3分、24万人の方に1分、240万人の方に6秒見てもらえればいいんですよね。合ってるか分かんないけど正解は。うん。まあ、まあ大変だよって。まあ仕事にするのはどんどん大変になってきてるよと。だから小遣い稼ぎができなくなったよってだけですから。まあ仕事にしてる人なんて1000人なんて特に超えてますし、まあ視聴者に動画を優しく提供していれば1000人なんて簡単ですからね。うん、じゃあお前は何なんだって。僕はなんか好きなことやってるんで。でそのジャンルもないし、なんか、うん、難しいんですよね。でもただ面白いよって僕の動画は、それだけです。でもなんか最近すげえ嬉しいなって思うのは、生放送でコメントがパッてつくんですよ。今まではちょっと5分くらい経って「ああ」って言われる感じだったんですけど、今すごいんですよ、生放送みんながパッてコメントしてくれて、めちゃくちゃ嬉しいよね。うん、まあ俺が何もぼーっとしてるからみんなもコメントできないけど、こんにちはみたいな感じでみんなコメントしてくれて、マジ嬉しいよな。うん、生放送は人気なんですよね、意外に。まあ、僕何もしてないですけど、今日の30分生放送も、まあ、みんながちょうどお休みの時間かな、うん、みんな学校あるしな。俺学校ないんですけどね、引きこもりなんで、うん、まあ面白い動画、まあ、僕の動画の基本条約みたいなのは面白くかつ斬新で人に迷惑をかけない、人間としての倫理に反さないものみたいな、そんな感じです。だから人に迷惑をかけるとか傷つけらなければいいよ、それだけです。やっぱりそのね、外吉動画っていうのはね、見てて面白いのもありますけど、なんか渋谷のスクランブル交差点でやればいいとか、なんかそういうのダメですよね、なんか。うん、まあそんなことよりお腹空いた、どうしようかな。深夜の激太り、あそう、深夜の激太り食堂、あそう、復活したんですよね。新規の方は分からないかもしれないけど、深夜の激太り食堂っていうのがあって、まあ、一時期僕がね、夜になっては食っては食って食っては食ってしてた動画なんですけど、いやなんか口調がめちゃくちゃ優しくなってるな。まあ夜だからやっぱりその
ハイテンションな感じだと喋れないんですよ。やっぱ夜だと親も寝てるんで、寝てるだけならいいですよ。親に迷惑かけるなら、まあ、ダメですけど、でもまだいいと。ご近所さんに迷惑がかかってしまうと、大きな会とかどんどんやってたらね、うん、そういうことじゃないですか、うん、防音室とかしっかりとした状況じゃないとやっぱり夜は暴れちゃダメということですよね。びっくりした。なんかたまに膝が痙攣するんですよね。ピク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 って、おピクピクしてるねえそれって、あそれちょピクピクしてるってなんか意味深だな。危ない危ない、バンされるっていうことだよね。あーすごい、なんかトンゲットンっていう音フェチなんだけど、咀嚼系音フェチって結構コアな、ASMR、 まあ ASMR なのかな、バイノーラルじゃないと思うけどな。待ってくれよ、バイノーラルではないと思う。あそうだった、バイノーラルなのかな、俺があの見てるあれは。ブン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 、あでもあ ASMR だからバイノーラルなんだね、うん、なんだけどすごいね、すごいんですよ。あのベーコンブロックのさらにベーコンブロック、モアブロックみたいな、もうベーコンブロックだって厚切りベーコンブロックなんですよ。ベーコンこんなのをハシハシハシって食ってたりとか、あと欲望のサーモンとか言って黒い手袋つけた韓国の人かな、女性食うの見てるとね、ビューってなっちゃうんですけどあこの口調の喋り結構いいな、誰も傷つけない感じの喋り方、顔は不快だけどねそれはしょうがない、うんうん、この顔の汚さ、この赤い点々、これニキビですよ。このね美意識のなさを見ればわかりますよ、汚いって。汚いのはやっぱダメですからね、汚かったりとかデブっていうのはね。でもダメでもないけどね、ということでね、あの総再生回数が2万回いったよと。でチャンネル登録者さんも100人いきましたよ。あと今日ね、僕のツイッター見てくれてるな人は分かると思うけどって、まあインプレッションは分かるけど本当に見てくれてるのか分かんないけどね、ツイートしたんですよ。あの最近なんかウームクリエイターの中でもちょっと知性のある方がね、そのあのロンドンブーツ1号2号だっけ、2号3号だっけ、わかんない、ロンドン論文の厚さんが青学一直線っていうのを PR ツイートしてたんです。それ見て、あ俺も PR ツイートしようって言って、で勉強、僕自身は勉強が嫌いですって言って、ハッシュ嘘 PR っていう新しいハッシュタグを作ったんですけども、うん、あの下手したら怒られると、ね、下手しなくても怒られると、うん、まあそういうす遊び心でも、それは遊び心と呼んでいいのかわからないけど、遊び心のない人が多いじゃないですか、そういうので、うん、PR はちょっと触れちゃいけないなみたいな、まあ影響力あるんでね、そりゃお金もらってないのにそれ PR したらもう損ですからね、だからしないのかなって思いますけど、そういうことしてもいいんじゃないかなと。あのすごいですよ、東海オンエアの哲也さんってすごい動画映えのあるおならの仕方をするんですよね。へのこき方、あれほんとすごいなって思うんです。への師匠ですよ、僕やっぱそのね、すかしてばっかなんだよな、へがブーンみたいな、もう怒号なりかき回す、まあね、まあ怒号を立ててね、あのもう重低音ずしんずしんへおなら、重低音ずしんずしんへガスファイヤーはすごいと思うんですね。重低音ずしんずしん放屁すごいよなあれ
すごいよなぁとは思います。あれは重低音ずしんずしんへ。マジあれはね、ほんと YouTuber がヘイコくんだったら、ああいうヘイの書き方だよねって、お手本のようなおならの仕方なんですよ。見ててね、すごい臭そうだけど、すごいなって思うんですよ。音が出るって。やっぱ、ヘっていうのは、嗅覚的情報っていうか、鼻の情報じゃないですか。それなんで難しいんですよね。鼻の情報だから、なんか、みんなに、まあ、これから先、まあ、そういう VR なりものが実体できてね、感触とかね、もうそういうのとか匂いとかそういうのが分かるようになったら別ですけども、まあ、嫌だけどね、屁の匂いが分かるとか、ブーって屁が、うっくせってなったら嫌ですけど、まあ、そういうのがなったら別ですけど、今現在2018年2月現時点ではそういう動画では、まあ、鬼を言って、なんだその、そこの丁寧に言うんだよみたいな、匂いというフレグランスはわからないわけですよ。なんでね、音なんですよ、見る音なんですよ、動画っていうのは。そこでどれだけ表現できるかっていうので、もう YouTube 映えの、動画映えな屁をこく人ってすごいと思うんですよ。やっぱ分かりやすい音、ザ・ヘみたいなね、ザ・オナラみたいなヘ出せる人は本当尊敬しています。尊敬してねえ。俺もヘ濃くんですけど、濃くなら濃くで、音はしっかり出さないとなって思うんですよ。120点のオナラが出せるようにね、精進してまいります。 今スーパー着手したスプラトゥーンということでね。 なんもない、なんもない。いや、単純にストロングサイダー、ストロングゼロじゃないぞ、勘違いするなよ。ストロングサイダーっていうこの缶がね、倒れたわけです。音違うじゃんってなってね、じゃあお前ストロングゼロ飲んでるのか、飲んでませんよって。まあ、ここで僕がストロングゼロと言わなければそういう語弊は生まれないんですけども、ストロングって言ってしまったばかりに、ただのサイダーといえば語弊が生まれないものを、僕こと細かくストロングゼロサイダーと言ってしまったため、ストロングゼロなのではないかと疑われてしまうという悲しい状況に陥る可能性が高まってきています。未成年飲酒とね、未成年飲酒ねーって言うとね、そのあれなんですよね、そらあれですよ、ガバガバ飲んだことはないですけど、親が酔っ払うと飲んでみろみたいな感じで飲んだことありますけど、すごいまずいですよね、あのビールって。まあ大人になったら美味しいと言うんでしょうけど、何 なんだろうなと思いますけどね。大人になってもね、コーラフロートや、ね、メロンソーダフロートを飲んでいるような大人になりたい。ちょっと怖いな、そっち系の人って。そっち系って、ちょっと障害がある方、こんな顔してて、真面目に話してるんですけどね、なんかこうなっちゃうんですよ。じゃあ障害じゃん、それはって。で、そしたら障害者をバカにするなって言うけど、俺が障害者の可能性はあるかもしれないんだぞと言っておきたいです。はい、ということでね。でも、こうなって、こう、なんかね、キュンってのはね、コーラフロートやって、なんでこうなるんだろうな。やっぱ、頭おかしくなってきてんな。まあ、ということで、ケンタッキーと焼肉を、この今、股の状態も、チンコない人みたいになってるわ。まあ、パンイチなんでね。ということで、ご清聴ありがとうございました。まあ、夜なんでね、おしとやかに喋ってみました。では。いててててていて、いて、おやすみなさい。終わった。寝るか。
チャンネル登録、高評価しなくていいからコメントして、チャンネル登録、グッドボタン押さなくていいからコメントしてというね、よくわからないくだりでございました。ちょっとね、なんかご飯食べるわ。バイバーイ。あ、ちょっとおなら出そうだから。じゃあ平子くんで続行っていうことね。継続、あのトロサーモンの久保田さんがよくやるやつ。火が出る、火が出る、5秒前。ということで次回の動画でお会いしましょう。しない。向こうモニター見ながら動画止めんの大変。ああ終わった。はあ疲れた。よし寝よう。ああ学園入りました。今笑ったように見えるでしょう。ただ息を吹きかけただけでございますと、初だと申します。わかるわかる、花子の気持ちわかるわかる、鈴木の気持ちもわかるわかる。え、なんで寝たきりかって地面を見てごらんなさい。落とし穴でしょうか。わかるわかる。これね、指だけで XJAPAN の紅のドラム叩くやつってことで、ご清聴ありがとうございました。本当にありがとうございました。ではね、はい、あくび、あ固かったな。よし、なんかネット見るか。メガネ汚れてるわ。何行こうかな。なんか服もあったっけ。飲み物もないな、やばいな。よいしょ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 。ああ、いつまでやるんだこのくだりと思ってる方もまだ少なからずはいるでしょう。ということで、僕は何と何をつまんでるでしょうか。シュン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 。正解はガーゼテープとサイコロでした。では、バイニャロン。マチバリンキース、待ち針関節投げキス。ということで、ありがとうございました。あ、やべ。あ、この体勢きついんだよな。でででで。はあ、あ、やっぱタバコ落ち着くわ。やっぱ若葉だよな。ポルタジーもう社会人1年目。若葉だよ。若葉め、え、お前、丸ボロ知ってんの？うわ、ダンディー。丸ボロっていうタバコあんのかな。ああ、すいません、何回もこのくだりやるんです。最近ね、1、2回で終わっちゃってて、いや、ダメだなって思ったんですよ、このくだり。ダメですよ、ダメだなって思ったんで、もうちょっとしつこくやっていこうかなって思います。あとね、70回くらいあるんで、覚悟しておいてください。では、おきに。あー、終わった。
った。あ、お疲れ様。あ、お茶ありがとうございます。で、そんなのないわ。こんな深夜に動画撮っててマネージャーがお茶差し入れてくれる、そんなシチュエーション、そんな我が家にはないわ。ということでね、皆さんね、長い間お付き合いありがとうございました。ありがとう。オリゴ糖で金字塔なんつって。ということで次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。あ、まあね、やめろ。特に何もなってます。あーよかった、ゴロゴロの実食っててよかった。ということで、うん、ピピピピピピピ、これ電気のものまで、ピピピピピカチカチ、これくらいで。よし、お腹すいた。コーシューマン、スメリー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 フェイスマン、スメルフェイスマン。ということで次回の動画で会いましょう。バイバーイ。ピンポン。あ、終わった。一覧行く？今から。ああ、お前マジ、え、一覧行くの？あ、でも俺初めてだ。一覧醤油ラーメンある？ないの？豚骨だっけか。うん、でも行ってみるわ。うんうん、え、何？え、幻だった。え、友達いると思ったら幻だった。そうだよね、だって僕一人っ子だもん。だって友達の LINE 全部消したし、中学校のやつらとは全員縁切ってから、そうだ俺友達いなかったんだ。なんだこのくだり。というくだりはあとね7億回ほどしていこうと思います。うん、いやもう普通にやめよっかな。いや普通にやめるわ。ちょっと独特なやめ方だよね。やめない。あ、そうだ、スプラトゥーン僕やりながらやるんですけどね、音消したんですよ。音消せば著作権対象にならないでしょ。僕はスプラトゥーンはやってるけど、スプラトゥーンゲーム実況はしてるけど、音消せばいいじゃんっていう安易な考え方、それが功を奏してね、あの著作権対象にはならなくなったんですよ。ででで、なりそうなと、うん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 、ハラスビーン、フワンフワンフワン、あれ違う、フワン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 、ビーチャ。あ、あの、お、肉肉時間29分29秒過ぎたので、本当に終わります。ありがとうございました。そう、肉食いに行こうぜ。あ、ちょっと休憩入りますって言いながら、休憩の時間はね、この面白いんですよ、こんな感じでね、瞬間移動してるでしょ、こんな感じでね。でも今ね、このボタンを押すことによって、この赤い録画停止ボタンも押す危険性があるということで、30分ちょうどで一瞬止めます。一瞬止めた瞬間に出します。はい、ということでね、普通 YouTuber だったらうおおみたいな、あ、やべ、めっちゃ今腰痛ました。そのね、おみたいな、上から落ちてくるスタイルでやると思うじゃん。おしとやか系 YouTuber の私はノーノーノー。はい、今日の休憩ご飯は
炊き込みご飯、深夜の激太り同好会もセットで、ちょっとね今日は1時間半スペシャルにしようかな。羽島清志郎の、おいしい。おいしい。あのちょっとね、今水をね喉越したてゴクゴクグビゴブグビグズンって飲もうとしたんですけど、俺ねめちゃくちゃ水飲む一口の量と早いんですよ。デブなんで飲み込むスピードが異常なんで、あやばい水なくなるわって思ったんですよ。本気の水の音をね出せるんですけど、まあまあもう首のこう汚いしね、デブだから、うん、デブだからじゃなくてね、まあ、他にもいろいろな理由あるよ。まあいやデブだから汚いんだ。うめえ。あ、美味しかった。バーンじゃない、ごちそうさまかと思ったら何か錬成するんかーいってことでね。薬はやっていませんよ。誰でも渡部陽一のモノマネできる説。あ、くしくせ、めちゃくちゃくしくさかった。カルデラは約7300年前に噴火を起こし、九州南部の縄文文化を滅ぼしたとされる何とか教授によると、こうした超巨大噴火は日本では過去12万年で10回発生。実際に起これば国内で死者が
最悪約1億人と想定している。やばくない？デブの口臭すぎて爆発コント。いやマジ爆発コントボットさん俺大好きなんですよね。立ってられへん、立ってられへん、古畑任三郎さんのこれやりすぎて立ってられへん。そんなにそれるわけないだろ。立ってられへん。適当だな。ということで、あの1時間半の番組しようかなって思ったけど、ちょっとお腹いっぱいで眠くなっちゃったかなと思って、許してちょんまげ、許してくれくれ、あれくれくれ、許してくれないと僕の汚い肌を映しちゃうぞ、映しとるわい。ということでね、皆さんもね、この動画がいいなと思ったらね、概要欄の下のワインセーラーを10坪分を購入していただいて、この動画良くないなと思ったら、ランボルギーニ7億台買っていただいてね、チャンネル登録したいなって思ったら、宇宙買ってくれ。じゃあ、次回の動画で会いましょう。バイバーイ。はぁ、このキャラも疲れんな。スプラトゥーンやるか。あ、楽しい。あ、スプラトゥーン楽しい。スプラトゥーン楽しい。いや、スプラトゥーンそんなにすぐ楽しいって思えるほど速攻性ない。ね、いろいろ相手待つ時間とかもあるし、テンタクルズがニュース読む時間とかもあるし、それだったらタイトル画面から楽しい、楽しいってやってることになるぞ。それ気持ち悪いよ。変人、奇人、大人だよ。ニュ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 。はい、ごちそうさまでした。いやもう本当に名残惜しいな。やっぱここまで何回かカチカチってね、マウスを音立ててやめさせるフリっていうのをしてきて、まあ、何回したか覚えてませんけども、そういうものをしてきたわけですよ。ちょっと終わっちゃうのか、悲しいな。まあ本当にチャンネル登録者じゃなくて、総再生回数2万回は本当皆さんのおかげではなく僕のおかげ。いや本当にやっぱ米星さんのおかげでもあるし、米星さんから飛んできて皆さんが勇気を振り絞ってね、こいつ見てやろうって思ってくれたおかげなんで、本当に皆さんのね、努力の賜物。え、本当、努力の賜物じゃないな、まあ、みんなが見てくれてるおかげで僕は毎日生きてるって言っても過言、それ過言だった、ごめんごめん。ということで、名残しいけど動画終わるわ。ちょっと泣きできた、マジで。ちょっとマネージャー消して、本当に消すなよ、カチカチで引いたらな、本当に消すなよ。あ、そうだ、俺マネージャーいないんだった。じゃあね、バイバイっていうやつ。何回このくだりするんだと。もうほんとね、もうやめてください、はじまさん。それ以上このくだりをすると私の祖母と祖父が死んでしまいます。ついでにうちの太郎の毛根まで死んでしまいますって言われてもやめない。いや結構大事件だぞ。でもそれはそういうんだったらやめさせてやろうかな。ということで、次回の動画で会いましょう。バイバイ。今度はね、パソコンの方の、ね、ポチポチくんでポチポチしちゃったんだよ。ポチポチうんちっち。あ、そう、俺恵方巻き食ったんだよ。意外にやっぱね、俺も意外にその礼節を重んじるっていうか、文化を重んじる家だからって、それは嘘だけど、食ったわけよ。
俺ね、恵方巻きはヒレカツにした。すごいよな、ヒレカツってね。いや、鉄火巻きも食ってよかったけど、やっぱヒレカツにしちゃった。美味しかった。うん。うん。ヒレカツ食う、恵方巻きヒレカツってもう、なんかもう、あれだよな。もう、なんだっけ、一筋縄じゃなくて、筋びかりでもなくて、なんだっけ、もう、もうあるじゃん。まあいいや、もう正真正銘のデブだな、本当にお前は。うん、まあいいや、ちょっと言葉が思い出せねえ。最近脳みそ使ってないからな、パカ。うん、グニュグニュグニュグニグニビヨンビヨン、いや物理的に使うんかい、ということでね、親が起きてきそうなので、そろそろやめさせていただきます。ありがとうございました。ああマスクで、マスクくれたって喉は治る。何をしてるんだよ本当に。深夜のテンション、あもう3時になったからやめようかな。うん、3時になったからやめようかな。はい、ということで、ありがとうございました。あのなんか声が変になってるけど、ありがとうございました。そんじゃまた次回の動画で会いましょう。バイバーイ。映さないでよ。Go my dally. Go my duty. Go
Gomadari. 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 Hey, on the Sulu. Samba, o Parasito. Get on me. Get on you. よいしょ、そろそろね、動画やめます。やっぱ普通に終わるときはソフトだから、バイバイ。眠っ。あと無理やりにでも12分30秒つないでやるから覚えとけよ。ということでね、普通に、ゲップが炊き込みご飯臭い。やっぱでもちょっと動画長すぎるんで、もうここら辺でやめてきます。はい、ありがとうございました。ご視聴。なんかもし俺がね、この下りでもしミスっちゃって動画消すこともあるんで、その時はごめんねと。カンバジェシェシェでコンマさんまさに一瞬で。
終わらないよ。
いいやつ。1時間超えたということで、はじまきょうしろうを動画、総再生回数2万回突破記念1時間特番、生じゃない放送、ご清聴ありがとうございました。次回の動画で会いましょう。バイバーイ。
終わるタイミング逃したんでね。いや、じゃあ本当終わります。あ、本当終わります。あ、終わった。うん、終わりました。はい、終わります。ありがとうございました。ご清聴ありがとうございました。はい、は、ということでね、もうなんか最後の方よくわかんないですね。ということでありがとうございました。旅ね、言う名残惜しいですけども、ちょっとやめさせていただく、やめさせてもらうわ。どうもありがとうございました。ドゥルンドゥルンドゥルドゥルンって始まっちゃって、ルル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 ソルトバイの塩のかけ方、1年前に流行ったソルトバイ、めちゃくちゃうまそうな肉を焼くやつさ、ありがとう、じゃんじゃじゃん。ハンドスピナー、トトトトルトトト。はい、1時間と3分ありがとうございました。名残惜しいな。バイバイ。あー、終わった。飲みに行く。俺未成年だわ。もう来ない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 、未成年酒飲ませよ。来ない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 。ということで、はい、ありがとうございました。ハゲ取るやない。タバコはうめえ。はい、ご清聴ありがとうございました。チャンネル登録、チャンネル登録高評価、チャンネル登録高評価、スーパーチャットお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ひやっぱ葉巻は美味しいね。いやー、やっぱ俺ね、夢があるんです。あ、これ普通のトーク入ります。やっぱ俺ね、20歳になったらみんながシガレットじゃなくて葉巻吸ってみたいんですよ。俺葉巻からデビューしたいなって思って。そのなんでシガレットが普及してるかって、火つけるだけで簡単なんですけど、葉巻ってなんか先っちょ切んなきゃいけないんですよね。ゆかり、なんでなくない？わわ、うん、こんなバズるじゃない。あ、いけ、うわ、脂肪が出てきた。ということで、はい、本当にありがとうございました。まあ総再生回数2万、メモ、チャンネル登録者1000人、1万人、10万人、100万人、1000万人、1億人、10億人、100億人、1000億人、1兆、10兆、1000不可説不可説点、1万不可説不可説点、頑張って突っ走っていくぜ。俺の拳についてきな。じゃあ、本当に終わります。本当に、ここまで見てくれた方、ここまでシークバーを飛ばしてくれたあなた、感謝しまーす。こんにちは、レクゾプキーならす。はい、ありがとうございました。終わった。うん、あれ、びっくりドンキー行く、びっくりドンキー行きたいんだけど、あれ、びっくりドンキーって何時までやってんの？ちょっと待って、俺調べていい？びっくりドンキーって何時までやってる？びっくりドンキー、あのタイピングの音っていいよね。カチャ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 っていいよね。まるでデジャブのように、懐かしい映画のように、スローモーション止まってしまう、凍りついたショー、破壊が目的なら情け容赦情け容赦はしない。振り返るな欲のタンク、
フルスピード欲のタンク。あららららら、船で幽霊船にあたって、そしても戻らない、もう二度と戻らない。はい、ありがとうございました。やめ時失ったよな。あ、まあ、じゃあやめるわ。はい、中途半端なところでやめるわ。本当にやめます。ちょっと今股間書いてたからな。チャンネル登録者じゃなくて、はじまきよしろうの YouTube チャンネル動画総再生回数2万回パーティー、最後までご視聴いただきありがとうございました。本当ありがとう。ここまで見てくれたから、ここまで見てくれる人って通知登録、チャンネル登録、高評価、価格すらずやってる人だから言わなくていいでしょ。はい、ということで、気持ちいいな、中島康隆だっけ、なんかいるじゃん、あの会計士みたいな人が、大人に、うーみたいな、この野郎、この野郎、この野郎ということで、ありがとうございました。はい、本当にありがとうございました。あ、ブツブツできてる。え、押したのになんかまだ続いてる。